本当にやだ、本当にやだ、ちょっとやだ。あー、来ましたね、わかりました。あの、通り過ぎそうになりました。あ、本当ですか、よかった、よかった、よかった。え、これ映っても、今インカメにしてるんですけど、映っても大丈夫ですか。インカメでしょ。今こっち側にカメラ向いてます。映らない方がいい。あ、映らない方がいい。じゃあ、OK、大丈夫です、大丈夫です。いやちょっと待って、しかも間違えた、すごい間違えた、やばい、スリーブより、うわ、シータンギドザスリーブ、ちょっと待って、違う、やば、 You need to forget when you get used to obvious。 それです、それですよ。はあ、やばい、パートナー目指してんのに、やばい。はあ、スリーブよりワンデインジャパン。大丈夫、さっきのやつ、さっきのやつ、何、どんぐらいだった。あー、ファイナリー70 viewers だったのに。あ、すいません、お願いします。 OK, need to see where you are again, another 50 minutes。 いや、本当にやばい。お願いします。なんかいらっしゃいますね。うわ、完全にちょっとマイクとか、お願いします。戻ってきた。おばちゃんとお風呂で、あ、そうそう、一緒になってね。あ、1個でもいいですよ。さあさあ、もうこれ1個だけでも大丈夫。ぜひぜひ。これは3、なんか。サイズが大きいもんでね。ちょっと、うん、はい。美味しいですね。ジャムがいっぱい。同じもの。ちょっと大きめですね。ゆずまんです。ミスアンダースタンディング。 I also thought the first refreshment is shall refresh the stream。 I know, I know, sorry。 Bonjour, こんにちは、トヨさん、こんにちは。 OK, I'm heading out, work is calling。 またね、ハリスさん、またね、ありがとう。 I'm paying for Nicholas to stream his bungee jump off the top。 No, OK, need to see。 やばい、パートナーへの道がだんだん遠くなってきてるよ、ちょっと、もうやばやば、ちょっと本当にやば。さっきセブンティセブンティいたのに、セブンティいたのに。ゆずまんです。 anyway here。 じゃあゆずまんじゅう、 it's nice。 Oh, but thank you coming back 50 viewers and I got the 100 viewers today but INever mind. We will see. We will see. We will see. Never mind. これ見て、ほら、ナイスでしょ。It's a nice one. Here. This is Yuzu Man. Here. はい、塩付きのゆずまん。こんにちは。あ、春菜ジャパンさん。フードです。フードです。待って待って待って。春菜ジャパンさん、ありがとう。ありがとうございます。Thank you. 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 Welcome, welcome, viewers. Welcome, welcome, welcome. ありがとうございます。あ、救世主。救世主現る。ありがとうございます。I'm Timo. Hello, welcome, ladies. Hello, I'm Timo. I live in Japan. I'm IR streamer based in Japan. And I just took a onsen. That's why my hair is messy. But I live in Beppu in Kyushu Island, south part of Japan. And today I was going to see the sunrise. But today, you know, in Japan, it's a rainy season. So, see, it's cloudy. So, we were in the fog.in the ocean side, and we went to the Takigawa Onsen. It's near next very famous onsen in Beppu Town. So, and I'm with the Shiotsukido Yuzuman. Haruna-san, 久しぶりです。久しぶりです。Hello.
ヤッホー、あ、ね、ヒュー、ナギンさん、イエス、ダッツ、ウェルカムメッセージ。お腹すいた。私もお腹すいたから、いただきます。ユズマンね、ちょっと I will show you. ヒュー。ありがとう。さっきね、私も2回ぐらい、ちょっと完全に配信ミスって、いきますね、開けますね。これは、塩好き堂のユズマン。ヒュー。Like this. Ooh, citrus yuzu jam is inside, and fluffy custard. Nice. Yes, let's eat it. あ、食べました、1個も。あ、乾杯。荷物ね、荷物がね、リュックなんでね、飛行機で帰るから、荷物は増やしたくないし、それなんか、どうしようかなって悩んでる、何使おうかなっていうああ、なるんほど。いいお土産ですよ。ゆずまん。ユズ、インサイト。ちょっと待って、今チャットが見えないからな。makes me hungry. イエーイ。いただきます、いただきます。シェシェシェ、どうぞ。どうぞ。ヤッホー。ありがとうございます。レイ、もうちょっとね、では今すいま日も完せん、お全願いに、します。完全にミスって2回ぐらい、ストリーム切っちゃって、パートナー目指してんのに、パートナー目指してんのに。申し訳ない。ありがとうございます。レイド。From the view, I wouldn't have detected that it's yuzu. Oh, really? This is a yellow yuzu. ちょっと待って。Do you see? ちょっとこうやってこうか。ほら、これね、yuzu。Like this. Yuzu mount the fluffy custard, and here inside the yuzu jam. Yuzu, good idea. I should try. Yuzu needs running. Yuzu needs. I also have a tea for. Let's do it. やば。いや、まあ、We will see. でも、マイン、We can do more and more and more. Don't worry, Timo. Don't worry, Timo Tomo's. That's Timo's channel. 待って、ほら、お茶をいただきました。ガタティー。This is cold tea. いただきます。おいしゅうございます。 ティー飲みますか。乾杯。ガッティ。おいしい。あ、よかったです。水まんです。やばいやばい、ため息ついちゃったらダメだよ。はい、どうぞ。めっちゃおいしそう。Thank you for the gift shop. ありがとう。Thank you. Cute. 乾杯。皆様、チャレンジヒットマップ300。乾杯。Some English cake names would be helpful for me. Try have also castella. They have also castella. Castella. Like castella cake. Yes. Yes.
乾杯。うん、やばい。もうやばいしか出てこないもうレスラフレススマイルもうハハハハハハハThey have also castella cake. Yes, castella cake. Thank you. Thank you for coming back, everyone. Sorry, I made 3 VODs today. I totally forgot. I should check my laptop when I go back. Timo turning into Miki Tokyo. Miki-san? Miki-san? Miki-san doesn't have server, right? Miki-san doesn't have server, right? Because, and if she got...you know, bad signal spot. Yeah, she cannot stream again, right? Yeah, it's happened. If we don't have server, it's happened. But this time, it's Miki-san. You know, she cannot do anything, right? Because the bad signal. This time, for me, it's my fault. I just refresh, and I don't if it's. Ah, 全然全然。あ、さっきねいらっしゃいましたよ。うん、でもうね行かれましたなんかいくつか買って行かれました。あ、本当そう、うん、あ全然全然良かったです。私も今これあれどこ行った、あこれかこれ買って、今1個ここでちょっとちょうど食べたところで出ました、出ました、ありがとうございます。いやこの後仕事行きます。はい、9時から、そうそうそう、9時、まあ9時、まあ、10時までに、はい、ちょっと今日オープンは別のメンバーがしてくれるんで、もうオープンはしてるんですけどね、8時45分に、あもうすぐオープンか、今もうオープンはしてるかな、そうですそうです、はい、ありがとう、いいいい、いやいや、よかったよかった、会えて早く降りていこうと思ったら、あ全然全然ね、トラちゃんも見るからね、トラちゃん、朝ドラ、あ8時15分までね、はいはいはい、お天気でなったからちょっと洗濯物触って、うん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 、今日でもいつも大体9時に降りてくるけど今日早く、うん、もし見るから、いやめっちゃめっちゃ早く、いつも9時なのに、わあ、あこう今ね、うん、今ね開けてもらってるの、あの暑いから、あ暑いね、そうそうそう、うん、これね前もね多分前たぬきさんって方と一緒に来た時にね、あでも私これ今日ねちょっといろいろ失敗しちゃって、本当はここにピャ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 ってあのなんかこう人こう出てくるんですけど、ここ今あの海外の人とつながってるんです、なんかテレビ電話みたいなに近い、そう今こんにちはって言ったらそうできるんですけど、本当はここにチャットが出てくるんですけども、ちょっと今日間違えて今出てきてないんですけども、こっちの例えばここまあ絵文字とかでこうやって見て、そうですそうですそうです、こうやってあらちょっと少ない、あ見えない見えない見えない、こんな感じでこんにちはおはよう、あおはようっておはようって、そう、これはこんにちはって書いてますね、こんにちは、ミラーさんこんにちは、あ今実際、今実際そうそうなんです、ここにね出てきたらいいんですけど、ちょっと私がいろいろ今日間違えて、あこんにちはって、あ本当だ、どことつながってるって、どことつながってる、どこもここみんなそれぞれ皆さんいろいろ、こんにちはティモさん元気でいることを願っています、ティモありがとうございます、下の名前なんでしたっけ、みつこさん、みつこさんです、ティモとみつこさんですはじめましてって、はじめましてってこう、はじめましてって言ってくれたのはハワイから、ハワイ行ったことありますか、ない、パリはある、パリお姉さんが住んでる、あ、本当で、あ、え、すごいですね、もう55年ぐらい住んでる、おー、すごい、ハッシスター、おー、すごい、ハッシスター lives in Paris、 anyone from Paris? 85、6、おー、し、は、お姉ちゃん、あ、あ、戻ってこられたお金間違ってたよね、あ、嘘、嘘、嘘、あ、状況もらいすぎた、
足りなかった？すいません。あ、じゃあ迎え。すいません。なんかの、あ、出てきます、出てきます。あ、ペイペイだったから？あ、ね、760円払ったけども、うん、私2つもらって1つ先いただいたので、うん、あ、最高、最初1個。そう、それも払い忘れた？おー、わざわざ、わざわざ戻ってきてくれた。みえこさん、みてこさん、違うな。みちこさん。みちこさん。みち、みち、光る子。光る子、みつこ、あ、みつこさんだ。みつこさん。みつこさん。はい。そう。あ、ね、本当はね、別府、別府っていうのもね、言うんですけど、今日言わないわ。ちょっと間違えた。すごいね、そうなんで、みつこさん。一回か、一回、覚えてるかな。あ、またちょっと見せますね、うん、前回前々回、まあまあまあ、結構来てるけど、うん、半9ヶ月前に、うん、たぬきさんと一緒に来た時の写真があります、うん、その時の写真、たぬきさん、たぬきさんの、さん女性、女性、あ、ニックネームですね、うん、あ、ニックネームはたぬきさん、たぬきさん来た時の、うん、あの方のこと、あ、覚えてます、あの、そこの、あ、いやいや、彼女東京に住んでるんですけど、今ピンクは、ああ、あ、覚えてます、この時、ね、そう、これは9ヶ月前ぐらいかな、本当、うん、上たぬきさん兼みつこさん、しめみつこさん、これは11月、そう、10月、2023年の10月11日ですね、12日かな、12日かな、そう、あ、その服は私最近乗ったんだけど、そう、あ、普通最近ですか、9ヶ月前、9ヶ月前、たぬきさん、懐かしい、この紺色の、うん、お男物の羽織で、A ラインのワンピース、ワンピース、え、多分塗ったばかりで、え、最近乗った、6月に乗ったけど、嘘、これ去年の10月ですよ、うん、あ、ちょっと服がちょっと違う、違うかな、こういう、なんかこういうの、似てるだけ、似てるだけかな、やっぱり好きなのは似てるんじゃないですか、あーかもね、うん、でしかもこれ、うん、100円ショップのし、し、she bought this scarf at 100円ショップ、ナイスカーフ、the borders very nice、 おー、すごい、でもやっぱね、なんかこう、うん、好きなものってこう 似ますもんね、あー、そうなんだ、ね、ね、ね、うん、9ヶ月前には乗ってないから、うん、彼女はね、他に今度持ってた、私はこの黄色いの、この人はそこの伊久さんね、伊久さんね、そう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 、この方はこの時の、ああ、今まだ繋がってるの、あ、そう、そうなの、この方は今アルコで別府にね、アルコで別府でね、そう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 、ようこそ別府へっていうハンドサインですね、うん、手話みたいな、手話、このようこそ、うんうん、あ、うん、元気、この下の方も見えてる、ね、そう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 、すごいね、今の世の中、はい、ベップへずっとね、そう、一休さん、一休さん is very famous、 一休さんって言います、一休さん is very famous、うん、そう、有名人になったわけで、うん、ピザが、そうそう、ピザ落としたことが、でもセーフだった、沖縄人であり、うん、日本人である、うん、あ、村さんもそうか、沖縄人でもあって日本人でもある、うん、え、なになに、うん、Or was it アルカ、え、アルコガイ、あ、そうそうそう、アルコガイ、あ、そう、イキューさん、イキューさんね、アルコガイ、イエス、アルコで別府、おー、ニポさん、ありがとう、おばちゃん、みつこさん、みつこさんです、シーンのタヌキ、そう、タヌキさん会ったことあります、タヌキさん会ったことあります、え、
anyone from Paris はフランス、うん、はい、フランス、anyone from France from Paris、うん、her sister お姉ちゃん、妹、お姉ちゃん、お姉ちゃん、her young older sister is 85 or 6 years old、うん、she is in Paris、うん、she lives in Paris for 55 years 50年近く55年以上 over 50 years over like 55 years she lives in、 え、じゃあ最後にいつあったんですか。最後にいつあったかね、もう5、6年前かな。あ、でも帰ってきたんですね。もうずっとちょいちょい、お父、両親がそこに住んでたから、生きてる間は帰ってた。なるほど。亡くなってからはもう、うん、高齢にもなったしね。ああ、そうか、飛行機に乗るのも、そう、飛行機きつくなった。まあまあ確かに確かに、うん、え、パリ、フランスの人と結婚されたのって、うん、だけど、うん、お仕事、違う違う、娘は完全な日本人。あ、日本人。娘ももう55、6かね。ああ、うん、で完全な日本人だけど、その娘はフランス、うん、で生まれて、その愛の子で、あのと結婚したから、子供たちはほぼフランス人ね。おお、なるほど。30歳ぐらい、ちょうど私がパリに行った時に、うん、結婚式に行った時に、お、関西大震災が、関西、関西よ、30年前の、あ、東部の阪神大震災、1975年、あの時私たちはパリの姉の家におったのに、1月17日、そう、おって帰ってきたのが1月10日が私の誕生日で、出発して帰ってきたのが1月、ちょうど17日、おで、その日、もうすごい、うん、私神戸出身だからめっちゃ覚えてます。子供だったけどもう全然覚えてます。めっちゃ揺れました。神戸の中に神戸が一人おったのね。で神戸に着いたけど、大丈夫でした。ちょっと前にマンションからちょっと山手の家に引っ越してたから助かったけど、で私は大阪空港で降りて、そのまますぐ大分空港に来れたけど、神戸で降りた姉たちは帰れなくて、神戸から帰れなくて、ずっと山を通って娘が迎え来て、どっか山をずっと通って帰ったから、私が大分に着くより時間、翌日みたいなこと言って。なるほど。大変や、大変の被害はなかったの。今映ってるの。なんか今映ってますけど、あれです、なんだ、めっちゃ揺れましたけど、でめっちゃ日々入りましたけど、水止まりましたけど、もうキッチンなんかガラスの海みたいな感じになりましたけども、大丈夫でした。でそのままそのお家は使えたの。あ、今まだ使えてます。まあ、日々は残ってますけどね、全然。でも相当揺れましたけど。ね、そう。でも言っても、高架のあれが壊れたんですね。あ、そう。しかもその前日が、お休みだったのか日曜日か、なんか祝日かちょっと忘れましたけど、私神戸の普通にいたんで、大英と 大丸か、ごめんなさい、大丸ってこうデパート、デパートっぽい、ね、あ、そう、そこももう中心じゃないですか、普通にそこで買い物してたから、買い物っていうか普通にお母さんと一緒に行ってたりしました。まあね、あれまだ夜明けっていうか5時ですもんね、5時台とかだったから、あのお父さんあれですよ、あのバイク乗ってて、橋の上でバイク乗ってたから、あの最初気づかなかったんですって。こうわーって揺れてたから、一瞬ね、こうバイクも揺れるし橋も揺れるから、でふっとなんか信号がめっちゃ揺れてるみたいな、え、なんかおかしいみたいになって家戻ってきてみたいな。で、ちゃんと大丈夫だった、みんな大丈夫。あ、もう全然みんな大丈夫で、それこそ私がまだ、ね、ちっちゃかったから寝てて、でお母さんがもう布団でファッて覆いかぶさって、タンスがねもう倒れてこなかったですけど、こう私と妹とこうやって、そうで、その後お父さん帰ってきて、よかったね、みんな無事でね。私たちがちょうどフランスの あの姉の家で見てたテレビで、もう神戸がボンボン燃えてる、もう煙も、でもう燃えてるのを見てね、その神戸に住んでたその長女の娘がすぐでも電話してきて、大丈夫だからってすぐ電話が入った、ね、パリにいたのに。そう、パリにいたのに、あの娘だから今現在は60歳ぐらいだけど、あの時30歳ぐらいやわね、すぐ電話してきて、ね、よかった、大神戸の心配するでしょ、だからね、いやいや結構大きかったですもん、そうよかったですね、本当に。あの時生まれた子がね、We were talking about the aspect in Kobe in 1975、ね、行った時はもうお腹に子供がおって、その子供が今30歳で、ああ、そうです、なんかスイス大学の
教授になってるみたいなこと言ったけど、30歳で教授になれるか、ね、すごいですね。その話がどこまで電話で聞いただけだけど、どうなのか知らないけど、とにかくそんなに言ってた。なんでそんなに優秀なのって言ったら、うん、反面教師で親を見て育ってた。反面教師でそうなったやろうっていう話だった、ね、すごい、うん、そう1975年阪神淡路大震災、 big earthquake happened in Kobe and she was in France, Paris when、so、her older sister had the wedding at the Paris, so she was not in Japan. She went to the Paris. すごい。で、but her 娘さんですね。Her daughter was in Kobe, but she moved to the mountain areas, mountain side. So she was okay. She was totally okay. But yeah. So we were talking about the earthquake in the 1975 in Kobe.We had the huge earthquake. もう日本はね地震大国ですからね。そういうの。あなた方がおしゃべりする英語は分かりやすい。あ、本当ですか。え、英語分かる？あ、すごいすごいすごい。英語は分かる。でも私も日本語英語だから。うん、分かりやすい。よかった。私たちすごい。She understands some Japanese. Of course, she understands Japanese. She understands some my English. お、すごい。私の話を言ってるからなお分かる。そうですそうです。I translate you know to English to あの Japanese to English and she understands some you know, my English。もうすごいすごいすごい。ねすごい English。これ probably same person to you but not same。ああ、OK。The same was thinking the same。あ、I'm Bill さん、すごい。そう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 、Thank you for watching。 今日そうなんか配信いろいろちょっとなんかねこの Twitch の配信でこの間来たたぬきさん、一緒先に見せたたぬきさんがその Twitch の配信のもうすごい人すごいもう私はちょっとベイビーストリーマーで赤ちゃんみたいな感じだけど もう彼女はもう一回彼女もうテレビで出たことがあって、彼女がテレビに出てるのを見て始めたんですよ。そう、Why I studied the Twitch is because of Tanuki-san. Tanuki-san was on the TV and I saw, リアルタイムでは見てないんですけども、このショートビデオ、I saw her TV on, you know, and I studied. And I came here with Tanuki-san, ね。And で、今、Tanuki-san も Twitch パートナーもすごい人なんだけど、このランク、ランキングみたいな。トップでがその、この3つグループがあって、Twitch have the three kinds, right? The first just streamer, affiliate, and partner っていうなんか3つの種類があって、今この私真ん中なんですよ。I'm affiliate ね。でも try to become partner、このこっちの方を今目指してて、もうすぐなれるかもしれない。頑張って、頑張ろう。Let's do it together. Be my face.そうそうなんです。そうんですよ。でなんかで今そうたぬきさんにも そのちょっと報告をこうしたりだったりとか、はい、して、そう大丈夫かな。あ、大丈夫だね。 ありがとう、はい、っていうのをやって、え、大丈夫？バッグが、いやバッグが、あの辺のバッグが映ってるんだね。これも、ああそう、これがね、こうした方がいいね。そしたらこのゆずの、あ、こうじの方がいい。すごい。そしたらもうこのゆずまんのこのね、これ見てください。これね、ゆずまんじゅう見えますか？消えずゆずまんじゅうですよ。そう、本当はねここにピュピュピュって出てきたらいいんですけど、ちょっと私が今日設定を間違えて。え、でも英語、そうか、そのお姉さんも英語、うん、お姉さんはね、フランス語フランスで日本人観光客にガイドさんを何十年もやったけど、うん、すごい、フランスに行ってすごい勉強、すごい、そう、she is, her older sister is in France, in Paris, right? So she is very fluent, you know, French speaker, she can speak French fluently.Also, she does a guide to Japanese in Paris. すごい、ベテランガイド。すごい。今も？もう、リタイアしたけど。でも75
56歳までやってた。おお、すごい。She, she was a guy until 75 years old。 すごいですね。え、でもどうやって出会うんですか、その旦那さんが。もう話せばすごい話だ。長い。ああ、すごい。ロングストーリー。ロングストーリーです。ほら、姉の冒険家のすごい、こんな話があるから、あんまりここでは言えないから。シークレットハーストーリーです。すごい話がある。Her older sister is adventure girl. And she met her husband now. And she lives in Paris, in France.すごい、すごいですね。すごい話がある。あら、ちょっとそれはちょっとオフの時に聞きましょう。そうそう、ね、シークレットストーリーですから。もう話してもいい時期になっと。あ、なるほど。だって年齢が。ああ、そうかそうかね。こう若い時のお話みたいな。あ、ちょっとそれはちょっとオフストリームで聞きましょう。うちの兄弟にあんな人がおるんか。何人兄弟ですか？五人兄弟の真ん中から始まる。あ、いや、もう。おお、すごい。She has a five siblings and the adventure was her old sister is the middle ね。神戸に住んでては長女。ああ、her oldest sister is in, she lives in 神戸。高砂市に住んでる。おお、高砂。おお、私こ、まあ、神戸です。すごい。高砂もこっちですね。うん、近い近い。うん、明石とか。そうそう、明石、ね。こっち側ですね。おお、おお、おお、高砂もね。あの神戸っていうか兵庫県民だから、うんうん、神戸市民だから、神戸市で兵庫県の中のちっちゃい時ですよ、うん、あの学校の授業で、うん、全部の兵庫県の市を覚えないといけなかったですよ。神戸市、姫路市、うん、高砂市、うん、なんとか市、なんとか市みたいな、うん、でなんかなぜか知らないけど高砂市だけめっちゃ覚えてる。高砂市はね、古い町並みの、ね、古いあの由緒ある工場とか会社があるとこね。うん、高砂シティーズ、そう、ナイスシティ、そう、うん、なんか印象ある街のような感じがして、ナイスシティ、高砂シティ、あそこで迷いようになりました。あらあら、シーロス、インタカサゴシティ、メビーコンプリケーティー、でもそんな梅田とかね、大阪ほど迷子にならないけど、うん、あ、そうそう、もうあんなとこはもう無理ですね。私も東京とかもすぐ迷子になっちゃう。in 東京、大阪、it's easy to get lost ね。で、I'm from 神戸。The 神戸 cities, 神戸 the elementary kids need to remember all city name in 兵庫 prefecture. I remember 高砂シティ。テストがあるんですよ。順番にこう、はい、順番に言ってってくださいみたいな。はい、神戸市、姫路市みたいな。なんとかし、もう神戸と姫路と高砂しか覚えてないな。あ、尼崎市、姫路市行ったな。え、全然覚えてない。そうは、岡山からは。あ、やばい。あ、淡路市。淡路島もね、兵庫県ですもんね。あ、そうなんだ。淡路島は兵庫県です。Oh, I don't remember all 兵庫 prefectures city. Only I know 神戸、姫路、高砂、姫路、違う、淡路。淡路大丈夫。尼崎。あそこは。あの、リッチ、あの、お金持ちがいる。芦屋市。あ、もう全然覚えてないわ。はい。っていう感じです。はい。どうしよう、もうちょっとこれストリームやめて、もうフィニッシュして大丈夫かな。ちょっとでダッシュで戻ろうかな。そうです、そうです、そう。あ、もうありがとう。ちょっとソーリー、 I didn't check the… 暑いですよね。高砂兵庫プリフェクチャー、 Yes。 神山さん、 I think there are almost as many cities in 兵庫 go there prefecture。 そう、ナイスヒア、そう、ナイスヒアはシークレットだ。How long does it store exist?あ、ナイスクエスチョン。え、ここ何年でしたっけ？創業以来115 years. 115 years this store open. Enjoy your day. あ、ニコラスさん、 thank you. This is the first time I see putting the option on for language. You are good. I think these are almost as many cities.
わあ、すごいおしゃれなお店で気に入っていますって。わあ、ね、上、そうそうそうね、いやいやもういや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 。びっくりする。いいいい、でもこれもアイブリショーユーちょっと待って、こうやってほら、いやでもいいですよほら。でもなんかこの、でも115年もね経ってるけどめっちゃ綺麗ですよね。よく見たら。よく見たら、いやでもそれがいい味ですよ。ね、すごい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 。ありがとうございます、皆さんありがとうございます。これは見たい人が見てるわ。見たい人が見る、見つけてくれた人が見てる。ピンポンピンポンって、うん、SNS っていうのとは違うの？あ、 SNS はなんかいろんなもののまとめてるものを言いますね。インスタグラムとか YouTube も Facebook とか Twitter と か、 なんかそういうなんかいろんなものをまとめてSNS、 ソーシャルメディア。そう、うん、YouTube も SNS なのかな。 YouTuber っていう人がよく出てる。あ、そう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 、あ、私もあの YouTuber になろうとして。あ、 YouTuber になった人はもうすごい、すごいですよね。いや、すごいですよ、本当リスペクト。こういうのをする人のことじゃなくて、うん、上の方に置いて。いや、まあ、あの、私も今 YouTuber ですって言っても全然ね、うん、自分で自分のこと言うのは大丈夫なんで、うん、大丈夫なんですけど、うん、いや、すごい、本当にすごいとはすごいですよ。YouTuber ね、すごいね。やるとその、うん、あれにもなるわ。お金に、そうそう、広告費だったりとか。それで YouTuber って。そうです。それ収入までちゃんと得れたら YouTuber って言ってるかもしれないね。私はもう今ちょっとあの思い出をちょっとアップロードしてるだけ。あ、そうそうそう。その時のやつもあるかもしれない。後で見れるかもしれない。Like she said, everyone in Japan should stream. またね、ティモちゃん。またね。そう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 。とても勉強になる会話が好きです。あ、そう、日本語を勉強してる方もいらっしゃるんですよ。そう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 。だからね、今のこの英語と日本語もけど、この私たちのこの日本語の会話もね、リアルジャパニーズですから、リアルジャパニーズカンバセーションですからね、本当のね、通常の会話が聞けた。そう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 。やっぱ教科書とかだったら、なんか This is a pen とか、これはペンですとか、My name is Timo とか、うん、私の名前は Timo です、うん、とか、なんかこう、あ、違う違う、これ英語だ、こんにちはみたいな、こんにちは、みつこさん、うん、お元気ですか、うん、ね、こういうのですよ、教科書は。全部勉強になる、うん、元気とかね、カジュアルな感じも、とても勉強になる会話好きです。ありがとうございます。Thank you, thank you, thank you。 そうだね、ちょっと I have to go だね、ちょっとそろそろ行かないとですね、はい、9時ちょっとにもうスタートしようかな、仕事。ありがとうございます。いや、ちょっとこのまま一緒に締めていいですか。ちょっと締めるのにちょっとだけ時間かかりますけど、あ、じゃあこうしようか、ありがとうございます。じゃあちょっと I will go、 Thank you, thank you for staying、 ありがとう、 sorry today、 ちょっともう本当に my mistake、 ごめんなさい、もう3回ぐらい間違えたんですよ、いろいろこの配信をなんか1回切ってまたやって、1回切ってまたやってみたいな、sorry for my mistake, but thank you、 so, and thank you for keep saving my channel、 ありがとう。Thank you for morning, タコタコ。村様、ありがとう、ありがとう、ありがとう。ちょっとじゃあ、who is streaming? Thank you for streaming this morning. ありがとう。ちょっと今ね、そんで、次配信してる人に、この今見てる人たちをシュッてこう送れるんですよ。そう。このお店の宣伝にもなっております。あ、そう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 。Please come to here. You know, 塩付き堂さん、塩付き堂さん、you can have the ゆずまんじゅうね。ちょっと待って、ちょっと、あ、で、let's do the、なんなん、あの、あれ、let's do the、なに、あの、ウェブ、なんで、あの、スラッシュ、レイト、ウェブ、なんだ、スラッシュ、レイト、ウェブ、あ、タコがちょっとリコメンドしてくれた。Thank you for the time、ありがとう。あ、じゃあ、ちょっと、ノーエンディングだ。ちょっとこれは Twitch directly streaming だから。ちょっと、I will read、なんだっけ、コマンドなんだっけ、 I forgot the command。 なんだっけ、ちょっと待ってよ、なんだっけちょっと待って、ちょっとなんだっけな、レイド、あった、レイドブラウザーだ、ちょっと Can I try レイドブラウザー、I will try the RAID browser. Hello, paste. Just
ょっと待ってよ、ちょっと待って、ありがとう、 Thank you for following、 ちょっと待ってよ、よし、ちょっと I will try the RAID browser、 try してみます、ありがとう、ごめんなさい、いろいろちょっとありがとうございます、 Thank you for coming、 Thank you for watching、 Thank you and say hi to みつこさん、またね、 See you、 ありがとう、 See you、 あ、素晴らしい、 See you、 バイバイ、これできるのかな、 See you、 またねって、これでできる、できてる、できたのかな、できた、 It takes a while for it to go through、 できたのかな、 Is it working? もう終わったのかな、 No yet, sorry, no way、 あれあれ、どうやって合ってる、ちょっと待って、やり方がわからない、タコタコ If you can please do it ちょっとやり方わかんない、 Sorry I don't know how to do it、 タコタコ If you can please do it、 Do you use countdown timer for the RAID? どうやって、 Does the RAID browser give you good option? I don't know、 Do RAID user?Don't think you can use it. あれ? In chat. I use, but I didn't recognize anyone. あ、そういうこと? OK. じゃあ、anyway. Anyway, let's wait. もう今全然出てこないよ。ヨシミヤンかミノさん。IR してるのが、ヨシミヤン IR じゃない、今日。ヨシミヤン IR じゃないのか、じゃあレッツゴーチューミノさんアゲン、行きますか、ミノさんとこに行きましょう、じゃあね、またね、ごめんなさいね、何回もこればっかり、手をばっかり、 OK、 It's already in progress で、ね、No worries、 OK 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 OK、 ありがとう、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 できてんのかな、バイバイ、終わったかな、終わったなんかね、いろいろやり方間違いでこういうことになってるんですけど、うん、うん、終わったのかな、うん、まだ終わってないのかな、ありがとうここが多分シューンって言ったら終わるのかな、メルシーありがとう、メルシーありがとうはメルシーですね、メルシー、メルシー、フランス語、メルシー、メルシー、僕ありがとう、うん、センキュー、ね、またねまたねありがとう、サンキューな、ありがとう、センキューフォーモー、タコタコ、ナギンさん、ムラ様、ありがとうね、ありがとうね、ありがとうね、バイバイ、もう終わったの？多分ね、あとこれがシューンって言ったら、シューンって言ったら、はいはい行きました。もう難しい。